皆さんこんにちは、ブラックシップスの達也です。ブラックシップスのテイです。はい、ということで、本日がですね、2月の28日火曜日の朝10時過ぎなんですが、はい、つい先ほどですね、はい、またテイさん、もうこれ見ればわかります、ね、ポイント2終えて、はい、オープンのワークアウト2週目の、提出期限が、はい、本日の朝10時までの提出期限で、3分前くらいにワークアウト終わって、そうです、1分前に、はい、スコアを提出し終えるっていう、ギリギリでした。ギリギリを攻めましたね。いやー、ギリギリでした、はい。まあ、とりあえず、ね、今回の結果発表しますか。先週見てもらった方は分かると思うんですけど、僕とテイさんで、ね、今オープンの対決をしておりまして、はい、まあ、どっちが勝つかっていうのをやっておるんですが、はい、じゃあスコアからいきますか。そうですね、スコアは、僕が143レップと112キロで247パウンドでした。はい、テイさんはいくつでしたか。自分が、146レップと、はい、あれ、211ポンド96キロですね。96キロ。はい、昨日やったのが85キロで、はい、ちょっとその次、はい、ミスっちゃって、はい、記録がね伸びなかったんで、今日やったっていう感じ。そうそうそうです。やってよかったですね。よかったですね。今日途中でもバービープラップ20回目ぐらいの時にやめようかなと思ったんですけど、やってよかったです。昨日はもう全力、最後3丁合わせぐらいの気持ちでやって、そしたらもう死んじゃって、力出なかったんですけど、今日はもう、とりあえず川君の43だけ意識して、でもあと2分って言われて、あ、ゆっくりやっても43は超えるなと思って、そうそう、ゆっくりやったら、結構やっぱ体力残ってスラスラに行けましたね。やっぱペースメーカーじゃないけど、ある程度数字が見えてるとね、やりやすいですね。やりやすいですね。なんかどんくらいのペースでやろうかなみたいな。わかりますか、はい、最後抜いちゃった方がよかった、うん、やっぱ、ね、うん、抜いたらすごいスラスターが軽くできました、うん。まあ、今日難しいところですよね。難しいですね。2周目は A と B でそれぞれ順位がつくんですよね、ポイントが。あ、だからその A を手抜きすぎても順位が落ちちゃうし、そうですね、頑張りすぎて昨日のデータみたいにちょっとレッドゾーン入っちゃうくらいまで追い込むと、ね、B のスラスターができなくなっちゃったりみたいな。そうですね、そこのバランスがね難しかったですね、今回は。じゃあ今回どっちかというとスラスターを落とすとめちゃくちゃ順位下がるんで、100で85でも6万4000なんで、あ、だいぶ多分そうっすね、やばいっすね。80キロ90キロ台って多分めっちゃ人が集中してるから、集中してるから、もう1キロ2キロ違うだけで順位がすごいっすね。ポイント結構変わっちゃうんだろうなと思いますね。5ポンドでプラス1万ですよ。やばくないですか。5ポンドで1万人いるんですか。1万人いるんで、いやだからこれはもうやばいっすね。これはスラスター、A はもう本当に後半もゆっくりやってスラスにかけた方がいいっすね。けどそこがなんか普段のワークアウトとなんか大会の違いみたいな感じですよね。そうっすね、戦略駆け引きみたいな。そうっすね。ということで、順位なんですが、僕今27位、あ、ジャパンで27位です。27位ですね、はい、今んとこ2周を終えて、はい、テイさんだと何位くらいなんですか。多分予想は似てるスコアを見ると、はい、まあ、42、3、4くらいですか。多分2、3、4、5。2周目を終えてちょっと僕がねリードしてるという感じになりますね。まあ次で、3周目で、ね、決着がつくんで、どっちが勝つか。2周目、ね、振り返って、まあ結構あれじゃないですか、テイさん、1回目やったのが日曜日ですか。土曜日やったんでしたっけ。日曜日なんですよ。あ、土曜日できなかった。土曜日は腰痛くて。あ、そうか、途中でやったんですか。15でやったんです。あれバーピープラップ僕もそうだったんですけど、結構腰張るんですよね。張りますね。バーピーもそうだし、僕あれですね、シャトルランの切り返しタッチしなきゃいけないじゃないですか。あれこうタッチに行くと結構あれ繰り返すと腰にダメージ蓄積するんですよ。しますね、しました。結構もう腰パンパンになっちゃって、そうっすね、今もパンパンっすね。ああ、やっぱそうっすか。で、まあそれで土曜日はまあちょっと低山腰のダメージが大きかったんで、はい、途中でやめて。そうっすね。で、日曜日挑戦して、はい、日曜日は、あ、スラスターを、あれか、ゼロになりました。スラスターでゼロって98から始めました。98から始めた。今、解明度、ありえないですよね。いや、バカですね、もう PR の重量からスタートしたんですね。 PR のマイナス2キロですね。あ、マイナス2キロ。 98% の重量で。 98% の重量で終わった後に、あの欲を
多分 PR 更新しようと思ってたんで。なるほど行ってまあけど、まあ、大会だから大会もそうです、オープン何回もできるんで、はい、はい、月曜日月曜日昨日か、はい、やって、まあ、A はかなりめちゃくちゃいいスコアだった。そうですね、結構 ね出し切って、けどその分 B がね、あの授業をしちゃって、はい、そうですね、85失敗して94も、まあ、あとちょっとだったんですけど、すごい失敗しちゃって、あ、そうですね、ダメでした。で、今日、まあ、なんとかギリギリね、ギリギリ時間内ギリギリにスコアを落とすことができて、まあ、いい感じだったんじゃないですかね。そう、加藤君も最初と2日目でどうですか。いや、僕も結構伸びました。あ、僕は伸びましたね。え、あ、伸びた、言うほど伸びなかったんですけど、僕が最初にやったの金曜日か、金曜日、はい、金曜日にやりました、はい。で、その時のスコアが、140いかなかったんですよね、A が。あ、はい、で、結構もうきつかったんですよ、けどそれでも140いかなかったのも結構きつくて、はい、金曜日もスラスターは112キロ取ったんですけど、お、はい、けど112キロ取って、でその時軽かったんですよね、112、まあ、比較的軽かったですね、はい、けどその時にすごい思ったのが、15分でワークアウト A 終わるじゃないですか、はい、1分間休んで、はい、大体まあ1分から1分30秒休んで、はい、あの、行ったんすか、1発目行ったんですよ。すごい。あ、けど1発目は重量下げて80キロか、あ、はい、80から行きました、はい、80やってちょっと休みたいじゃないですか、休みだからちょっと試技の数減らして、はい、次110キロやろうかなと思ったんですけど、うわ、だいぶ上げましたね。そこミスったんですよ、110、はい、110ミスっちゃって、はい、で、やっぱりその80キロから110キロって30キロもあるじゃないですか。そうっすね、結構それで感覚がやっぱり狂っちゃって、うん、はい、で、まあ、刻んで100キロに刻んで、はい、で110キロやって、はい、あ、110キロで100キロ刻んで次112キロやって最後取ったんですけど、はい、やっぱりなんかそのクロスイットよくあるじゃないですか、そのワークアウトやった後に5分間でマックスみたいな、そのめっちゃきつい状態で時間もない中でマックスやらないといけない、はい、その時にいきなりそのマックスに近い重量を触るんじゃなくて、疲れててもやっぱその効率よくやっぱ刻むのがなんか成功しやすいのかなってやってて思いましたね。だからそのオープンのアナウンスメントの時も、あのロマン選手とかもね、60キロからスタートした、60キロやって100キロやって120キロやってみたいな、はいはい、だからなんかやっぱそれでそのスピード感とか、うん、そのフォームの感覚っていうのをその短い5分の中で時間なくても、うん、やるのがやっぱそのスコアを残すにはすごいいいのかなっていうのを今回感じましたね、やってみて。だから2回目もそれで修正して80キロスタート、80、100、はい、110やって、あ、でその次も115やろうとしたんですけど、はい、112キロ1回失敗しちゃって、はい、それで2回目もう1回112キロやって、あ、そうですね、成功して、でもうそれで時間もない、はい、それだったんですよね。なるほど。結局115キロ触れずなんですね、はい、感じでございました。2週目は僕たちの結果はこんな感じでございました、はい。来週3週目、次はオープンラストになるんですけど、はい、テンさん、あの、あれですよね、もう今日やったから3日間休むんですよね。あ、もう休みます。もう体もうバキバキですね。いやー、そんな言うて自重っすもんね、あれ全部自重っすね。なおにすごいっすもん。いやー、うん、なんか分かりますけど、ダメージは体のダメージって、そんなバーベルもね、スラスターしかやんないんでね、数回しかやってないんですよ、まあ、重いけど。そうそうそう、重いけどね。なんかダンベルたくさんやるとか、バーベルね、95パンドたくさんやるって結構ダメージくるじゃないですか。そうっすね。でも今回は全部自重だったんで、あんまダメージは来てないけど、疲れ残りますよね。そうっすね、そこまでかなと思ったけど、背中やばいっす、僕。いや、だから、そうっす。だ、先週もそれで、火曜日、最後火曜日朝やって、でその日のうちに、あの高重量のデッドやったり、スクワットやって、あ、そしたら土曜日、腰まで張ってて、っていうのがあったんで、トレーニング本当はしたいんですけど、ちょっともう3日休んで。いやー、そうですよね、うん、3日休んで、休んで土曜日に、もう土曜日にワークアウト、もう万全な状態で、万全な状態で、はい、次をやると、やります。もうでもオープン終わったらトレーニングするみたいなんですね。まあけどオープンのこの期間のトレーニングって難しいですね。難しいですね。で、まあ、あんま僕も結局やっぱそのリドゥしないで金曜日にワークアウト終わらせて、はい、そこからトレーニングしたいですよね。土曜日、日曜日、月曜日でトレーニングして、はい、でそこから抜いていきたいじゃないですか。そうそうそう。で結局金曜日に納得いかなくて、月曜日にまたやるってなると土日休まないといけないじゃないですか。そうそうそう。あんま飛ばせないです、はい、だから結局このオープンが始まってからトレーニングのボリュームが全体的に僕も落ちちゃってるんで、はい、
なんかそこがね、やっぱ難しいですね。なんかそうっすね、普通にトレーニングしてなとかって、ね、そう思いますよね。思います。めっちゃ対決なんで今回、まあ、対決なんで、ね、そう、頑張らないといけないね、はい、勝たなくちゃいけないから、ね、今回はね、頑張ろうだけど、ライバルですから。そうっすね、対決中なんで。そうっすね。テイさん、休みますっつってるけど、張ったりかもしれない。いやいや、もう休みます。この後ガンガントレーニング上で、もう、いや、もう休みます。もう大丈夫です。本当に休みます。ポイントダウンの時もテイさん、めっちゃ飛ばしますって、すげえ心理戦仕掛けてくるなと思ったら、本当に飛ばしてました。そうです。本当に、もう本当にやっちゃうんで。まあ、ただオープンで毎年出るようなワークアウトってあるじゃないですか、はい、例えば、はい、プルアップ系、チェストトゥーバーとか、あともう、まあ、スラスターは出たか、はい、あとハンドスタンドプッシュアップ、ダブルアンダーとか、はい、このあたりがまず出てないですね。出てないっすね。あとダンベルも出てないですね、はい、だから、まあ、僕はもう3週目までこの練習をしようかなっていうのは、その今回ポイント2をやって思ったのは、そのバービープルアップって普段全然やんなかったんですよ、ワークアウトのメニューの中にも。まあ、一回やったことないかもしれないですね。なんかバービートゥーターゲットとかってたまにやったりしますけど。あ、そうですね、それぐらいです。バービートゥープルアップってやったことなくて、で、ただそのバービーとプルアップそれぞれではしょっちゅうやってるじゃないですか。あ、はい、だから別に本番できるかなと思うんですけど、意外とそのバービープルアップっていう組み合わせ自体を初めてやると、なんていうか、結構うまくできないもんなんですよね。そうっすね。で、なんていうか、そこまで戦略を立てずに僕リドゥーした時に、はい、やっぱりそのバーピープルアップを金曜日にやってるんで、体がやっぱ動きを覚えてて、はい、スコアをそこまで頑張んなくても伸びたんですよ。あ、はい、分かります。分かります、はい、だから体が自然とそのバーピープルアップの動きをできるようになってて、はい、でスコアが伸びるっていう、はい、やっぱその普段慣れてるようなシンプルな動きでも、一回やっとくのとやっとかないのとでは結構、なんていうか、体、頭よりも体の方がなんていうか、ついてくるかついてこないかって結構変わってくるなと思って。そうですね、うん、なんで、まあある程度3週目に出る種目はちょっと山張ってやっとくですね。そう、実は僕昨日昨日やったんですか。ポイント2やってスコア提出したんですけど、はい、その後に僕ダンベルとか練習しましたダンベル絶対出るだろうなと。いや、そう、絶対出ますね。ただ何出る、難しいですよ、難しい、種目めっちゃ多いから。まあそうですね、はい、まあオーバーヘッドランジーが出るかもしれないし、まあ、ダンベルスナッチ、あとハングのクリアンドジャークに出たことがあります。あります。なんで、まあ一通り、そうですね、意外と動きになるとかスキルが必要になりそうなやつをちょっと僕は今日、明日、明後日までやるんですか。明後日で、さすがに木曜日休みますから、火水、はい、ちょっとね、練習して、はい、じゃあまた3週目、はい、まあ、後悔ないようにね。そうっすね、3週目を迎えましょうか。もう大逆転するんで見てください。いや、けど全然、けど正直このスラスタースーポンドで順位がガラッと変わるじゃないですか。やっぱそれがポイントするでもあると思うんで、全然ね、はい、全然ひっくり返ると思う。はい、そうですね。じゃあ3週目も、はい、よろしくお願いします。頑張りましょう。ありがとうございました。